さい。キャンプローですっていうやつなんですけど、今日はですね、ちょっとまあ困ったことが私自身にありまして、ちょっとこれ見てほしいんですけど、映るのかな、あ、映らないな。これはね、かなり気に入ってる、まあ5、6年ぐらい前に買ったジャケットなんですが、まあメーカーはまあリーバイスなんですけど、まあなかなかね結構気に入ってるんですけど、ところが、ね、これ見てください、これあっちこっちね、こう皮が剥げてきちゃったんですよね。皮っていうか、こう合成だと思いますね、こういう感じで。でこのあれが分かんないですよね、テイケアの仕方が。でまあこれテイケアの仕方分からないんですけど、まあね、何でもやってみないと分からないっていうことで、ふと頭の中にこう思いついたのが、あ、これまずは乗ってみようっていうやつなんですけど、多分ね全然変わらないかもしれないんですが、まあちょっとね、何もやらないよりこうやってみて何がうまくいくかわからないんでっていう感じで、まあちょっとね、こう車のタイヤに乗るやつをですね、ちょっと塗ってみたいなとかって思いますね皆さんすいません、もしねこういうののテイケアの仕方がこうお分かりの方、教えていただければ嬉しく思いますちょっとね、まずはこれをね乗ってみたいと思いますね。まあどういう形になるかわからないんですけどね、まあ全体的に塗ればいいのかなみたいな、ただ単純にこれボロボロになってて、まあ結構ね気に入ってるんですけどね、これね、まあ、全体的に塗ってみますね。で、まあね、多分2、3日するとどうなるのかっていうのが多分明らかにはなると思うんですけどこのチャンプルー作業みたいな人だとね、あっちこっちもねハゲってきてましたね、これ。あ、キサミオっていうやつなんですけど、頭なんかも結構ハゲハゲっていうやつですね。まあこれでね、少しでもハゲなければいいなとかって思ってますけど、ね。後ろとかはそんなにハゲてないような気がしますね。後ろとか。まあでもちょっとね、もしかしたらうまくいく可能性がありますよね。こんな感じで。アホかーみたいなやつだと思うんですけど、専門の方からするとね、アホかーみたいなやつだと思って。まあこんな感じで。あいうえおかきこきこみたいなやつです。また野菜、またね、こうご存知の方がいらっしゃったら教えていただければ嬉しく思います。また野菜、ピュッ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 。